上杉謙信、いかにして領土を守るかということに重きを置き、己が欲のための領土拡大は決してしなかったと言われている。殿と絶対の信念。殿、ぜひ領地拡大を。ならな、わしは私利私欲の戦いはせぬ。おほう、殿は本当に高潔なお方だ。ああ、それに揺るぎない信念をお持ちだ。はい、謙信さん。戦闘員、上杉謙信の姉で次の当主景勝の実母である。ちょっと小耳に挟んだんですけど、領地のことで悩んだ腕なんですって？もう困りますわ。後継ぎの景勝さんのためにどんどん領地をいただいてくださいな。大丈夫よ、謙信さんなら自信を持ちなさい。そうね、いただいちゃうかしら。代名詞とも言える信念、あっさり負けた。てか、なんでお姉さんの前だとおねえ言葉なんですか。殿と浪費の原因その1。何、我が国の財政が厳しいじゃと？はい、しかし原因がはっきりしません。資源が乏しいわけでもないし、皆もよく節約しておるのにの。一体どこにお金が流れているのでしょう。謙信さん。あ、お姉様。私ちょっと今日までお買い物に出かけますわね。はい、ではいつものように純金の神輿を手配いたしますわね。よろしく。完璧な原因見つけた。殿と浪費の原因その2。国の大事じゃ、ここは一つお姉様に節約をお願いするとしよう。節約？そんなこと言われても困りますわ。私はただ謙信さんのご好意を受けていただけでしゅ。それを私一人のせいにされるなんて本当に悲しい、悲しいですわ。すいません、私の間違いでしたわ。いいのですよ、謙信さん。お姉様。ただただ。というわけで、お詫びに純金の塩を大量に送ることで話がついた。それって砂金ですよね。なんでさらに無駄遣いしてるんですか。謙信の行動に影響を与えたとされる戦闘員、80過ぎまで長生きしたという。ガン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 数えようぜ。伊達松まで固くな隠すな、伊達水され真田信行、真田正行、真田池村、上杉謙信、前田慶信、直江兼介、明智光秀、森蘭丸、織田信長、建物である。